ね、東大でフルーツばっかり食ってて、フルーツを食うだけでタンパク質も合成できるおっさん教授かなんかいるんだよね。この話前もしたと思うんだけど、あの南米のアマゾンの方って、あのひたすらタロイモっていう芋だったり植物ばっかり食ってる一族っていうのがいるんですけど、なので動物的なタンパク質を一切食わないですよ。で動物性タンパク質食わないんだから筋肉つかないはずだろうっていうのが、まあそのライザップとかに言ってる人の考え方だと思うんだけど、そいつら筋骨隆々なのよ。でなんで野菜とかタロイモばっか食ってんのにそんな筋肉あんのっていうと、その人たちの胃の中に炭水化物をタンパク質に変換する細菌っていうのがめっちゃ住んでんのよ。なので芋食うと、その人たちの胃の中で芋がタンパク質に変わって、でそのタンパク質を吸収して、あの要はその筋肉を維持するっていうのをやってんだよ。でさすが南米すげえなと思ってたんだけど、日本人のね東大の先生でね同じことやってる人がいるんだよ。あの水も飲みません、ずっと果物食ってますっていう人がいて、でその人の胃の中にもその野菜だったり果物から来るその炭水化物をタンパク質に変える細菌っていうのがその人の胃の中にも住んでる。なので人間って実は炭水化物があればタンパク質取らなくても大丈夫なのっていうのはもうすでに証明されてるのよ。っていう状態でさ、虫食いたいやつって虫を食うのが好きなやつか、事実を知らない頭の悪いやつのどっちかなのよ。だからあの本当虫好きな人は僕ちょっとご遠慮したいので、はい、私はなくてください。